これくっそでさ、昨日、仮想通貨とブロックチェーンニュースなんかウィークリーレポートみたいな、まとめるやつ、40分ぐらいやろうとしてないか、俺。なんなんだろうね、充電しながらやってたのかなんか喋っとったらなんか突然なんか、録音されずに切れてまってさ、酒の量減らしてやっとったのに。それが切れて意気消沈した月曜日に、この韓国系のチューズンっていうとこ？チューズン .com？ このバイナンスの CGO、テッド・リーのインタビュー、これめっちゃ良かったもんで、ちょっと箇条書きで端折ってくるんだけど、まあバイナンスってのは要は、まあ多分仮想通貨とかやってる人分かると思うんだけど、海外の取引所で、コインベースと並んであれだね、一番大きいというか、でまあザーッと端折っていくと、ユーザーがまだ全世界で180カ国。で、韓国にオフィス作る計画はなし。理由は代わりにマーケティングチーム設けているから。ここまたすごいな、オフィス作るより、チームで動いた方がはるかに行動が早いって。早い方を選んどるっていうの。ここら辺もまたなんか、巧みというか、従業員がなんと39カ国で構成。これ一回バイナンスに問い合わせたことあるんだけど、中国か英語、どっちかなら対応可能だったのかな。メール文章もだから両方の言葉で書いてあったのね。で、リスティングチームは上場決定前に2週間以上プロジェクト分析。リスティングは要は上場？要は上場審査するチームが2週間以上かけて多分その、まあ、例えば何だろう。まあ、ビットコイン上昇させるならビットコインの内容分析。今2週間以上かけるってことだね。この上場チームが何人でやっとるかわからんけど、だけど、膨大な時間とまあリソース。特に投資する作業。だからこれ調べるだけでも結構、金かけとんだろうね、多分。そんで逆に、バイナンスに上場したいプロジェクトチーム。まあ、ビットコインじゃいかんけど、まあ、例えば、EOS ももう上場しとるであれだけど。例えば、イーサリアムが上場してないとして、イーサリアムが上場すると、イーサリアムが上場手数料を自分たちで決定かな。まあ、ここら辺はちょっとあれだね。上場価格にしてはバイナンスは高いとか、なんかボっとるとかっていう。フェイクかどっちかわからんけど、まあ、つぶやきみたいなのはちょこちょこあったね。で、上場手数料はもう100%すべてバイナンスの財団で。で、この CZ っていうのが CEO の人の頭文字の略。昔の要は、どれとるな。小村哲也でいう TK の略で。で、この今インタビュー人の、テッド・リンが CEO の要は、高校の友達なんだってね。俺知らんかった。そんであれなんだね。そういう同級生とか、同級生、友達であるか同級生かわからん。それでビジネスでうまくやってくるな。それがすごいよな。で、ブロックチェーンはまあ、単純な見解で、基礎の技術でしかないって。で、ブロックチェーンもインターネットのように様々な分野でまあ活躍される。まあ、基礎のテクノロジー、技術。まあ、結局インターネットが出始めた頃と大差ないよっていうのを多分、この文章的に柔らかく多分、文体に落とし込んどるんだよね。インタビューなりはもうちょい違うと思うけど。で、バイナンスがなんで、どういう戦略しとるか簡単で、基本に忠実。つまりまあ、ユーザーの規模。要求を把握した後、預けたお金を、まあ、安全にカバーして、透明性を維持する。まあ、透明性、要は、不正がないように、なんか、まあ、バイナンスが変なことして、なんかお客さんに不透明に見えるような管理しないよ。Have a good heart, big heart。寛大な心を持つための努力。これもインタビューで育てていったのか、ちょっと言葉、まあ、でも多分言ったんだろうね。言葉の文体はちょっとあれだぜ。発言で聞いとるわけじゃない。文章で見とってどうになればわかんけど。で、その結果、急成長。それとるな。で、急成長したけど、ここでまだその、インタビュー側の、chosen.com が、その具体例はって。これも多分そういうのを聞き出すために、ここら辺の文章をうまくつなげたんじゃないかなーって、勝手な想像するんだけど。で、まあ、バイナンスに預ける、ユーザー顧客。っていうのは、まあ、働いて稼いで貯金したお金であって、それを取引所に、任せるっていう事実。で、あるかし、取引所はインターネットウェブサイトではない。取引所は信頼のビジネスである。これもまあ、パッパって言ってるけど、多分全部、つなぐような言葉はあると思うんだけどね。これは俺も、なんて言うんだろう。わざとこうやって箇条書きで事実だけ端折って書いたんだけど、書いてたから拾ったんだけど。で、バイナンスは常に優れたセキュリティ、要は安全を維持するために、高レベルのブロックチェーンプロジェクトを上場させるか常に考えている。これちょっと前になんか上場させた取引所の審査基準。要はハックされてないとか安全性とか外部評価をリサーチしたんだったけど、バイナンスは確か2位か3位ぐらいじゃなかったかな。
まあ、上場の目利きっていうのは多分あれだろうね。かなり上位の部類だろうね。リリースと要は、上場廃止が少ないしね。何でもかんでもなんか上場金もらって金任せにして上場させてないので、ユーザーの幸せより収益や売り上げを優先してはいけない。安全が重要。これは俺あれだな、最後の会社辞めるときの上司でもそう言ったら、生産性を高めるには安全性を高めればいいだけだって。月の売り上げは関係ないって。これはでもよくわかるな。で、他の取引所はまあ第三者が介入するエクスクローサービスを利用するので取引所単位のレベルで安全なまあ仮想通貨のウォレットをリリースするのが難しいって。まあ、自分たちの技術にやっぱ自信持っとんだろうね。確かにハックされてないからね。往復の取引所、要は取引所の開発チーム、ウォレットなりセキュリティなら、まあ、そこにリソースと時間を投入できない。まあだから第三者委託じゃないけど、エクスクローサービス利用するから逆に質が落ちるって言いたいんだろうね。これ余談だけど、取れそうな。コインベースなんか、まあ、記事だったけど、テント型の中にそのワイヤレスっていうの。テント自体がもうそこからの回線、無線を遮断する仕組みになってるみたいで、その中にパソコンでコールドウォレット管理しとるってね。それぐらいやっとるもんで、やっぱセキュリティは1、2ってね。っていう記事は確かワイヤーとかなんかだったね。で、その結果、バイナンスはまあリソースと時間を投入できるので、世界レベル開発チームだから安全なウォレットをリリースできる。ウォレットはまあ財布ね。各財布でビットコインならビットコイン。イーサリアムならイーサリアム。これが知らんかったのが、例えばハックされたとか緊急事態に備えて安全ファンドを作成してるって、俺この記事見たことなかったな。で、バイナンスの取引手数料10%がまあこのファンドで、まあ要はあれだよね。プール資金じゃないけど、そうだね。個人で生活しとっても、例えば1万円あったら1000円にしても多分残すよね。現実的な額じゃないけど。で、まあ仮にバイナンスがハックされても、このまあ10%プールしたファンド資金利用して解決可能って。ここら辺は簡単に取れて、もう少しあれだけどね、技術的な話が欲しいっていうのはある一方、まあ、重要なのはバイナンスが成長し続けているから、ハックが仮に発生しても、ユーザー保護に必要な資金確保できる情報、これ納得できるわ。ナスダックがだって40何年かけてできた売り上げを、これ、1年半か、2年ぐらい、そんなもんで叩き出しとるか、それは資金的なのを納得できるわ。本当財団作ったり寄付したり。西日本でもあれだもんね、日本で寄付してくれとるもんね。すごいわ、あれは本当に。ビットコインとイーサで速攻で送ってくるもんね。まあ、バイナンスラボ、要は研究所、機関、設立所みたいなところで、まあ、スタートアップ投資、新興企業。これはバイナンスだけじゃなくて、他のところもそうだね。コインベースなんかもそうだし、極端に言うと中国でなんか、別に、あ、バイドゥあれか、ブロックチェーンやってるか。ここら辺はもう全部そういう、まあ、新興企業投資、開発者投資にどんどん回しとるわね。中国、韓国は特にそんなすごい印象を受ける。あとコインベース周りとか。で、まあ、プロジェクトチームはホワイトペーパー。まあ、予定表みたいなのあるね。簡単に探っていうと。情報を確認できるバイナンスインフォ。まあ、インフォメーションのあれだけど、略だけど。であったり、プラットフォーム、ランチパッド、オンライントレーニング機関、バイナンスアカデミー。まあ、アカデミーはあれだもんね。専門学校みたいな解釈であれだけど。韓国なんかもそうだね。政府とか、そういう機関とかそういう、取れとるな。ハッカソンの大会とかやって。とにかく技術者育成にやっぱ投資しとるわね。さらに、まあ、分散型取引所、俗に言うデックスだね。ディーセンタライズオーガナゼーションか。の頭文字略で DEX だけど。まあ、年内です。これはまあ、ツイートかなんかでもあったし、なんかインタビューで言っちゃったもんね。で、まあ、国内通貨と仮想通貨交換できる取引所。まあ、シンガポール、ウガンダに検討して。これ、ウガンダの話もさ、昨日したんだわ。消えとんだ。もう、さすがにあれは、もう一回喋る気にならんだよ。まあ、バイナンスの最大の目標っていうのは資本の自由を拡大。スペーチングフリーダムオブマネーなんてまあ言っとるけど。要はあれだよね。仮想通貨を利用して、支払いなり、決済なり、国際送金なり、極端に言うと違う通貨との換金っていうのを、なくなるとまあ、支払いの自由、まあ資本の自由が増えるっていうことを最終的に言おうとしとるんだけど。で、ちょっとさっきの話飛んだけど、発展国にはまだ銀行口座でいない人で、これも昨日あれなんだわ。ウガンダの喋ったんだ。確か4人に3人ぐらいが、銀行口座持ってないんだわ。そんなもんで仮想通貨が普及するっていうか、だからそういうとこにバイナンスとか目を向けとるんじゃねえかなっていうの。これはもういいや。もう一回喋れるんで。ベネズエラはそうだね。もう完全。石油じゃない仮想通貨のペトロに頼らざるを得ん状況だもんね。行くも地獄、戻るも地獄だで。
それでまあ国際送金は平均1日から5日かかる。まあ確かに銀行利用しやすそうだね。これリップルなんか爆速でほんと5秒ぐらいだもんね。これ昨日喋ったんだよな。ビットコインがだいたい10分かかるようなデフォルトになっとんだけど。で、まあ仮想通貨は選択を増やし、導入すると経済的自由を拡大できる。まあ支払いのオプションが増えるってことは、そんだけ選択肢が増えるから、銀行だけに頼らず得なく、極端に言うと違う国行ってもあれだもんね。通貨換金っていう一つの工程が省けるし。まあ、ここら辺の経済的自由とかちょっとあれだろうね。いい言葉っていうか、日本語に置き換えるともうちょいなんか砕けた言葉のが解釈しやすいっていうのがあると思うけど。で、これも、あとここら辺は政府か。それぞれの。まあ、多くの国はブロックチェーンと仮想通貨、研究して意思決定を下すための時間を持っている。だめな。意思決定下す、あ、そうだね。意思決定で、規制のがでかいよな。日本なんか、開けとるで、こんなもん全然規制してなんかがんじがらめにして、なのでみんなどっか出てってもらうというか、関わりたくないというか。それで、まあ、各国の政府が、オープンな政策、まあ、広げるほど多くの人が仮想通貨のメリットに触れる。まあ、そうだよね。実質そうだけど、まあ、ICO の詐欺のあるとかあるだけど、選択肢は少ないより多いとかあれだもんね。その分意思決定がかかるってことを多分これ言いたかったんだろうね。だから俺わざとこういうふうに書いたんだわ。研究してるけど意思決定を下すための時間を持ってる。だから、Apple 製品が増えると買う人が選択肢に迷うっていうの？大きいのもちっちゃいのも買うとか、ね、iPad Pro も iPhone も買うとか、そんな風になるっていうの。そこら辺はまあわかるね。ただビジネスという面では考えてないよね、これバイナンスは多分。で、まあ、ブロックチェーンビジネスが設立できる制度。で、仮想通貨を実際に使用できる方が増えると、より多くの国がの流れに従うと信じる。で、締めた。まあ、最後、ここら辺、文章的に書いとるで、まあ、なんだろう、YouTube 動画とかのインタビューとちょっと違うと思うけど、これ結構共感できる文章だったもんな。技術的なとこっていうのは多分、なかなか、そのハックとかあるで出せんと思うんだわ。ウォレットのなんか構造とか、どういう風にやっとるかとか。だけど、このなんだろう。こんだけ1年半とかでもう急激な成長で、経済的って一応言うけど、でも技術的にはすごいと思うよ。ハックされてないんだで。そんな瞬間はあったかもしれんけど、たまにメンテとかあるし、そういうためにそういう噂が出るけど、そんでもこれはやっぱすごいと思うよ。何よりこの取引所なんだろう。なんかログインかなんかであれなんかな、できなくなって問い合わせた時のスタッフとかの対応が早いんだわ。もう名前出さんけど、日本の某取引所でえらい遅かったんだわ。自分でなんか、あれかな、二段階認証のパスワードかなんかを、端末を間違えたかなんかでロックされたんかな。そんでそういう報告だけど全然連絡来んのよ。そんで、自分のなんかミスだって、そのパスワードメモっとったのを思い出して、それでログインできたで、できましたって一応報告したら、そしたらすぐ、ああ、よかったですみたいななんか形式でなんかコピペ文章送ってきてさ。これは、そういう対応はすごい思ったね。ファイナンスは本当に。文体にはわかるもんね。まあ、英文の何、最初と最後の締めとかはある程度のテキストコピペはあると思うけどさ。真ん中のところはある程度書いとるもんね。あれは、あれだね。日本でも問い合わせるとわかるわね。なんか形式的なコピペ文章で決まった時間に送ってくるとか。うん、でもやっぱ、あれだな。最後、会社辞めるときに言われたというか、一番心に残ってるやっぱそうだな。安全を優先すると生産が上がるって、日本でもそうだもんね。あ、取れとるね、ちゃんと。要はなんだろう、日本国民が、事故の確率が減ってくると、極端に言うと、まあ、自動運転で事故しないとか、そんなんで、亡くなる人とか、怪我する人が減ってくると、それだけで、まあ、国内生産というのは別に上がるもんね。事故しないから。極端に言うと、長生きするとかさ。まあ、そうするとあれだからね、その GDP 的には、稼ぐ金額が長生きしても稼がんところで下がるとか、まあ、そこら辺の数字の問題を無視して、全体の生産効率は絶対あるもん。だから、車の運転でもすげえ気をつけてるもんね。これ一応韓国で書いてあるけど、無理やりまあ Google 使って、まあ訳しても、なんか内容はわかる。インタビューで対談記事をそのまま、対談、あ、そうか。インタビュー動画をそのままアップしてるわけじゃない。多分まあ文章はここら辺の中間のちゃんと理由書いて、ちょっと冗長に表現とかっていうのは多分やっとると思うけど、それでもこれは共感できた内容だな。バイナンスの方針が本当にわかったというか。やっぱユーザー目線で考えて売り上げ優先せずに安全を一番優先。これ、取引所だけじゃないもんね。取れとるな、ちゃんと。安全優先っていうのは。取引所の場合、要はあれだね、ハックとか、そういう侵害されるっていうの？まあ、セルフボックスは自己責任抜きとして。そうだな、これは。その売上高が
でかいからすごいとかそういう問題じゃなくて、多分経営信念というか、自分たちのやり方だよね。ブロックチェーンが好きで好きでなんかたまらなくて、結局この業界に突撃してきたんだで。いや、これはすごいだけど、本当に。まあ、まとめとして、やっぱ安全を売り上げ抜きにしても優先しましょう。っていう結論でした。終わり。